はい、みんなおはよう。はい、解放おはよう。2018年の6月の5日、朝の6時6分です。おはようございます。OK。背中はできた。背中はできた。ちょっと休憩。で、夕方までに全面のプリントを、全面のプリントを作ると。ゴミくず、いやほい。さて、どうすっか。背中これでいいよね。これでいいと。オールだよ。断環塾の動画確認して、T シャツ1時間半作って、30分走って、シャワー浴びて飯食って4時間配信して今です。はい、今日は寝れないっすね。いや、若いとかじゃなくて、ほら忙しいのよ。で、もしかしたらこの T シャツ入稿業者行って支払いが終わるでしょ。それでまた断環塾のそのまま流れかもしんない。断環塾多分今日、今日の夜中か明日明けぐらいに公開だから、断環塾の本編、この前収録したやつ1週間前に。今ね、多分ね、北郷さんがチェック入ってると思うんだよ。応援してる感ね、ありがとう。花火ありがとう、匿名さん。ありがとうございます。サンキュー。断環塾は、ありがとうね、花火くれた人。断環塾はみんなびっくりすると思うよ。いいじゃんってなると思うよ。ワードいい感じに、いい仕事したんじゃないのって、褒めていただきたいね、ワードリスナーには。スタッフワードとしてね。解放が受かってるかどうか、楽しみだね。俺は結果を知ってるけど。一週間前から結果知ってるけど言わないよ。よく言われんだよ。俺受かったのとか。俺落ちたでしょとか、リスナーさんからも誰受かったのって言われるんだけど、言いません。番組見てください。いいよね、知ってるっていいよね。でも生放送に慣れてるから、リアルタイムで消化することに慣れてるじゃん。もう知ってるって、だって俺現場にいたんだもん。なんで知らないと思うのよ、スタッフだもん。ダンカンさんと会って、ダンカンさんと北郷さんでカメラ回ってるところに俺いるんだから。誰々さん合格っていう VTR 撮ってる現場にいるんだから、知ってるに決まってるでしょ。なんで俺が知らないと思うのよ。知ってるよ俺は。アンコールは知らないはずだよ、誰が受かってるか。知ってるの？超能力者。これで知ってる人なんかいないはずだよ。知ってるの？え、それ誰から聞いた？それって俺だって守秘義務守ってないやつがいるんだよ。ちょっと待って、アンコール誰から送ったか LINE で、 LINE か嫌よで教えて。それどういうこと？なんでリスナーさんで知ってる人がいるの？漏れてるでしょ。え、それ絶対ありえないことなんだけど。だ、ペラってるやつがいるんでしょ。なんで知ってんの？いや、違う、ネタじゃなくて、本気で。なんで知ってるの？冗談で言ってる？なんだよ、アンチコメ、あれか、不可視か。ダメだよ、そういうこと言ったら。信用に関わるから。それはダメだよ。それは嘘って認めない。ダメだよ、本当に。
いや、あれあれ、なんだっけ。弾丸塾の、要は誰が受かったか私知ってるよって言ったの。いや、それはさ、俺の信用に関わるでしょ。おい、タムタム、おはよう。タムタムできたよ、デザイン。タムタム目立つよ。ほら。タムタムいいでしょ。目立つでしょ。そうそう、予選。いいでしょ。花火投げた甲斐があったでしょ。どうよ。来たでしょ。投げがいあったでしょ、ファンタスティック、これは。大奮発した甲斐があるでしょ。これいいんじゃない？やっぱ目立つもんね。誰誰？わたあめさん誰？ちょっと待って待って待って、マジで漏れてるはずがないの。誰にも言ってないのも。誰？それ、わたあめ。それマジで、それって仕事になんないから、そいつ切るわ、俺。首にする、俺。そんなんありえないもん。だって一緒に仕事できないよ。誰が言ってた、それ。言ってた人。俺、それ切るよ、本当に。何？ああ、やっぱりって。いや、言っていいのかなっていうか、わたあめさんが知ってるって時点でダメなわけじゃん。わかる？わたあめさんが知ってる時点で、そいつ、守秘義務守ってないやつなんだよ。誰？書いて、それ。さらそう。誰？誰が言ってんの？いや、そいつ仕事になんないでしょ。誰だよ、そいつ。っていうか、電話で説教するわ。いや、誰かの枠じゃダメ、そんなこと。いや、事件でしょ。誰かの枠って誰が言ってた？知ってるんでしょ、わたあめは。そんなかばってもそいつのためになんないよ。だってそいつってそういうやつなんだから。誰言ってたの、わたあめ。それは仕事だから言って。そんなやつと仕事なんかできないよ。誰？わたあめ、本当にそれかばってるとかじゃないから。いや、事件でしょ。そんなの。いや、本当だったらダメだよ、本当に。誰？わたあめ、ちゃんと書いて。マジで。そいつのためにならないから。リスナーさんじゃなくて、誰が受かったって書いてた。そのコメントで。誰が受かったって書いてたか言って。誰、それ。それ教えて、わたあめ。それが誰なのかが知りたいの。誰なのかが、だって知ってるんでしょ？もうストレートに言って、それは。どうなんだろうね。弾丸塾で、だって、スタッフ全員把握してるし、で、バレたかどうかって、それ番組の内容とか守秘義務守れないやつだから、本当に、仕事できないよ、そんなやつ。渡辺さん、誰か書いて、本当に。いや、これはあかんよ、絶対に。誰って書かれてたの？困ったなぁはこっちのセリフだよ。困ったなぁじゃなくて、それは教えないとダメでしょ。あなたどっち側の味方になってんのよ。困ったなぁじゃなくて、誰が書かれてたのか言いなよ。だって、わたあめさんが悪いわけじゃなくて、他の枠でリスナーが書いてるってことは、要は別にわたあめさんがかばうことがおかしいわけじゃん。わたあめさんはこういうコメントが流れてたよって普通に言えばいいじゃん。リスナーさんではいないよ。弾丸塾は。いない。なんでそれを隠す必要があるの？それがわかんねえわ。なんで困るの？別に、いや、誰、なんか、誰かが忘れちゃったけど、誰々受かったって書いてたよって普通に言えばいいじゃん。
何も困らないでしょ。いやダメでしょそんなの。うん、いやチクリでもなんでもないじゃん別に。コメントで書かれてたことはチクリでもなんでもないでしょ。だって他に見てる人も全員知ってるわけなんだから、それを。だからどこの枠でリスナーの名前覚えてないけど誰が受かったって言われてたよっていうのは別に、だってタムタム渡辺さんの問題ではないわけじゃん。うん、北郷さんのツイッターにうっすらだから誰がっつってんじゃん、めんどくせえな。なんで渡辺言わないの。だからそう公になってるんだったらいいじゃん。うん、じゃないの。いや違う違う、なんで俺に嘘つくのって。俺と渡辺の問題だからこれは。俺と渡辺の問題だの。俺に言えないことがあんのっていう。なんで後ろめたいことあんのって。こっちは堂々とやってんのに。うん、はい、そそはどつ。それはダメでしょ。じゃあ俺渡辺のコメント今後信用できなくなるってことだよ。それは俺と渡辺の問題でしょ。いや、そうでしょ。どう考えても。いちいち勘ぐるんだよ。俺が渡辺のコメント。信頼できなくなるでしょ。いや、普通に言ってくれよ、そんな。中途半端に言われたらモヤモヤするでしょ。こっちは仕事でやってんだから。違うか？俺が言ってること。だから、海宝さんの枠で、ね、誰が、要はリスナーが誰が受かった、解放が受かったって言ってんの？うん。正直ないわ。あ、じゃあ大丈夫です。あ、渡辺ありがとう。もういいです。ないです。はい。終わりー。はい、スッキリした。大丈夫。終わり終わり。
ダメだね。ちょっと演技力2割増しぐらいにするだけで、ふわちリスナー挙取るからね。ニコ生のノリなんかさ、これの500倍ぐらい持ってさ、泣いたりわめいたり叫んだりしながらやるのにさ、ちょっとエンジンかけるとさ、プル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 するんだもん、リスナーさんが。もう慣れてよ、いい加減。そんな人だと思いませんでしたとか言うからね。ちょっと配信者のスイッチ入れるとプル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 するんだもん。ちょっと慣れてね、綿あめね。こういうのもあるから、うん、いや本当にちょっとね、配信者のスイッチ入れると本当怯え出すからね。和藤さん、そんな人だったんですねつって。配信できないよ、そんなんじゃ。いやそうでしょ、本当にねえ。ニコ生きついよ、本当に。嘘しか通用しない世界だから。あ、無理なんだ。ふわちリスナーピュアミンが多いから。こういうのもあるって、うるせえよお前。思いっきりニコ生リスナーだろ。いい加減にしろ。何が怖いの。あ、お前嫌よで何回俺のアンチコメント書いてると思ってんのお前。もう小手半の時、和藤さん一生ついてくよ、応援するよっつってね、ゴミがこの野郎っつってるからね。嫌よつけ忘れてアンチコメント書いてたもんね、小手半で。おいカズ、嫌よつける時はしっかりつけろっつって。漏れることは絶対ない、絶対ない。セキュリティが半端じゃないから、弾丸塾は。半端じゃないセキュリティだから。アルソックですよ、アルソック。絶対漏れない。任せて。俺がスタッフにいる番組で、情報が漏れるようなことはないですよ。なってるよ。こっちに書かれてないってことはなってるってこと。要はここに書かれてなくて俺が理解してるってことはなってるでしょ。言ってる意味わかる。コメビに反映されてないから。じゃあお前が振ったからだろ、アンコロ。自分が振ったネタを次にかぶせって言うんだよ、これ。これは振りのスタンダードのやり方なんだよ。アンコロが火種を作って、アンコロが引いた後にかぶせたんだから、膨らませる流れでしょうが、どう考えても。だったらそのコメントなんで書いたのってなるでしょ。いやよ忘れとか全然あったよね、カズね。あやとかも普通に、なんかワドちゃんかっこいいとか言ってたけど、さっきええってコメントあったでしょ。普通にいやよ外し忘れて、あやって書いて普通に死ねこのクズかとか全然書いてたよ。お前あやっつって。全然あるよ。ニコ生あるあるだから。コテハンのチェックボックスがあんの。匿名の。いやよにするか、コテハンにするかあるんだけど、つけ忘れて、他の枠見てて、そっちでは普通のコテハンつけてて、和道の枠でいやよとかつけ、変えれるのよ、枠の中で。そう。ゴミくずと死ね死ねはたくさん書いたことある。懐かしいっつって。うるせえ、お前、ほんと。もう定番だよね。もうすぐわかるよね。いやよのノリと、もう要はみんなリスナーが二重人格なのね。だから、ふわっちとかツイキャスって、アンチはアンチ、囲いは囲いじゃん。違うの？ふわっちはその日の気分でアンチにも囲いもなれるシステムの。その枠の中で切り替えられるの。だから面白いの、ニコ生は。急に。だから自演ができるのよ、簡単に言うと。お前、なんか女の寝かまのコメントでキャーキャー言った後に、なんだこのブスどもって一人で書いたり、二役できるの。それが面白いの。で、いやよの方をブロックすると、本赤の方もブロックされるから、あれ最近あいつ見ないな、みたいな現象が起こって、それも面白いのよ。おい、ダンボさん、お疲れ。あれって、小手半勢のあいつ最近見ないな、つって。あれって。で、木曜日になると戻ってくるのね。一週間後にブロック解除勝手にされるから、お前よって。いやよでお前、なんか書いてただろう、みたいなのが面白いの。キツネと通常枠が選べる感じ。
だからこの枠の中で急にタムタムさんが狐にチェックボックス入れたら、狐コメントとタムタムコメント2つを使い分けられるのがニコ生。面白いでしょ。だから狐は狐だけじゃん。そうそうそう、ニヤカをそのチェックボックス入れるだけで嫌よに変えられるの。ふわっちはミラー禁止だね。だからやってる人いないでしょ。ふわっちはなぜかミラーだけは禁止なの。っていうのも花火師が絡んでるから、ディスをすると花火師のディスにもなったりとか、すごい揉めるから、いやお金が絡んでるから、要は他人のディスをしないようにしないようにって作ってんの。うまくできてるよ。でも本来ディス配信は良くないよな。あんまり見てて気持ちいいもんじゃない。上手い人がやると面白いんだけど、よっさんとかさ、もうプロの芸風じゃんあれ。だってよっさんなんかさ、よっさんお疲れ様ですって言って挨拶した瞬間、二言目になんて言ったと思う。ああ、弾丸塾ってどうなのって言ってきたんで、興味津々じゃねえかよとか思ったの。ああ、ワドって、弾丸塾どうって言ったかって。お前一番ディスってただろうみたいな。だからプロディスなのよ。わかる？ゲーとしてディスってるから、俺らはその大手さんには信頼感があるの。ニコ生の人には。あ、宣伝ありがとうございますみたいな感じなのよ。そう、表向きではもうバッチバチやり合うんだよ。香川さんとかとも。ディスんないでくださいよってやるんだけど。うん、プロプロ。もう長いもん。うん。いや、さすがにちょっと嫌われすぎてよ。ねえ。弾丸塾。いや、結構、みんなリツイートしてよ。ツイッターアカウントで。弾丸塾のツイッターで、俺が、告知動画、リツイートしてよ、みんな。弾丸塾広めんの頼むよ。もう初動が大事だから、爆発させたいから。もう番組始まったら頼むね、みんな。ツイッター拡散。それ枠でやるけど。一応、キャプリ枠やろうね。弾丸塾見ながら、ちょっと、一緒に笑おうよ。結構面白いよ。まあ多分なんだけど、今回の本編みんなキャプリながら放送やると思うね。まあなんつったってね、参加者50人集まってるわけだからね、結構面白くなると思うよ。マリルボーンさん、おはよう。アイテムありがとう。いや、ふわっちの配信者も参加者いるじゃん。結構面白いよ。そう、例えばさ、小島グランプリとかが、ダンカンさんがプロフィール読んで、なんて言うかとか、みどりさんになんて言うかとか、興味ない？便所さんとかどれさんとか出てるわけじゃん。そのリアクション見てみたくない？ダンカンさんの。もうふんだんに入ってるから。でも抜群だよ、やっぱり。プロの和芸って、あ、もう配信者とレベル違うっていうのが、もう多分ね、次公開される動画で印象ガラッと変わると思う。あ、雑談のレベルで、こんなにレベル、要は、初めましての資料なわけじゃん。ダンカンさん何にも知らないんだよ。何にも分かってない状態でペラからの喋りが入ってくんの。要は、いじりが入るわけじゃん。いじりと、その広げ方とか。でも、もうね、みんなね、あ、テレビの人すげえわって言うと思うよ。うん。俺ね、多分ね、ダンカン塾、ダンカンさんのこと知らない、叩いてた人ほど笑うと思う。すげえって言うと思うよ。結構面白い内容になってる。俺だって昨日収録の動画見て、みさおさんおはよう、アイテムありがとう。収録の動画見て笑ったもん。すげえわっつって。もうペラのレベルが違うの。楽しみにしてて。で、みんなダンカンさんのある北郷チャンネル登録してね。チャンネルシリーズ化してるから、弾丸塾で YouTube 検索すると出てくるから、
見てみようか。ここで弾丸塾って検索すんの。そうそう、ありがとう。弾丸塾で、そうすると、あれ、これ、この、これ、ある北郷、ビートたけし側近、たけし軍団で、この丸いの出てくるから、下の方に。香川さんが1位になってるよ、弾丸塾。うん。本ちゃんよりも、ゆいがさんとか香川さんとか、やっぱ強いよね、よっさんとかさ。ネットの中では、弾丸さんより知名度あるからね。香川さんよ、まあ、このディス放送はチャンネル登録しなくていいです。あの、ここですね。これをクリックすると、あの、弾丸塾って書いてあるんで、これが、あの、弾丸さんの、来たれ弾丸塾って、ここに追加されます。ぜひ、見てください。弾丸塾チャンネル登録お願いします。663、結構増えてきたね。徐々に増えてきた。はい、玉代さん、おはよう。おはよう。さて、赤州空拳作りますか。T シャツ1でレイヤーがこうなってるから、次だ。T シャツ。T シャツは、配信やりながら俺の枠見てんの。タムタム、おはよう。おはようじゃない、アイテムありがとう。俺はだって、T シャツ作んないと。大丈夫とか大丈夫じゃないとかじゃなくて、仕事サボってたんで、やりますよこれ。 T シャツだって捨て頃に間に合わなかったら、花火こんだけいただいてて大クレームですよ、大クレーム。お前いい加減にしろよってさすがに言われるわ。お前さあってまだできてねえってどういうことってなるでしょ。さすがに怒られるわ。横断幕はちなみにできましたよ。横断幕こんな感じのデザインです。業者さんから来たんだけど、ここに3個止めるところがあって、これが物販席の旗だね、フラッグだね。結構気に入ってる、かっこいいでしょ。ここに和道リスナー集合ね、捨て頃は。この旗が立ってるところが和道リスナーの集合場所、たまり場。いいでしょ、目立つでしょ。この旗のもとに集ってください。ここで T シャツ売ってるんで。これね、リスナーさんが末広がりで、この道のここの信用だけ赤くするといいよって、末広がりだからってアドバイスもらって、で結構受けいいんだよね、ここだけ赤にした。なんかリスナーさんがパッと、なんで道の、いやだからデザイン黒でやったんだけど、とあるリスナーさんコメントで、いや末広がりだから侵入赤にしたらどうって言ってくれて、でそう赤にしたらみんないいねって、で実際比べたら目立ったんだよね。あ、いってらっしゃい。ラジオ体操してた、健康的だね、いいじゃない。で今度胸か、28、
ほんと。28の33なんだ。マドさんのたくす話たくさんできる。そうだよね、リスナーさんと俺の悪口言いたい放題だよ。ソソとたくみさんとのんちゃんとカズとあと誰来るって言ってた。もうみんなで悪口、ノンラブも来るでしょ。誰行くって言ってた。うん、難関塾の書類審査合格の人たちはもう発表されてますか。ですね、それを、番組で見てくださいっていうことを言ってたんですよ。要は誰が受かったとか知ってるのっていろんな配信者に聞かれて、リスナーさんに聞かれるんだけど、要は俺は知ってるけど答えないよってだって番組作ってる意味がないじゃんって、俺が喋っちゃったらっていう話、もともとが喋るわけねえだろうっていう、そんな感じだったの。 OK。もちろんもちろん全部がそのために作ってるんで、もちろんですよ。いびきかいて寝てるわ。ていうかのりこは本当によく寝るよな。俺もなかなか寝る方だけど、俺以上に寝る人間っていうのを俺生まれて初めて見てるから結構びっくりするんだよね。27時間ぐらい寝てるからね、すごいわ。よく寝るよ。今日もコンビニ行ったじゃん、さっき。で、帰りのんちゃんが立ち止まってバーって、あれ何やってんだと思ったら、どうしたのって言って、星を見ているって言って、あ、そうなんだのんちゃんってパって見たら、半月だねって言ったの。うんって言って、で、また二人でこう歩いてったら、またのりこが離れて同じ場所に戻るの。で、のんちゃん、半月が気になるのって、一緒にお月見するって言ったら、和道さん向こうには飛行機だ。そうだねって言って二人で帰ってた世界観がよくわかんないでしょ。俺もわかんない、誰もわかんないから謎でしょ、うん、それが俺の日常だから、ね、何この世界観ってファンタジーだからただのファンタジー。のんちゃん宇宙人なんじゃねえかって思うもんね、本当に。あれと、もしかしてこれ宇宙人なんじゃねえかな。だからドレさんはのんちゃんのことレプリカントって呼んでるからね。お前のレプリカント優秀だよなとか言って、バージョンアップいつとか普通に言うからね。失礼なおじさんだよ。うん、パスになっちゃうな。どうすりゃいいんだこれか。
のんちゃんしっかりっつうか、だから IQ は別に高いよ。天然なんだよ。だ人と会ってる時緊張してるからそういう面が見えないだけなんだ。マジで宇宙人なんじゃねえかって思うこといっぱいあるもん。住んでる世界が違うんだよ。ん、なんだこれ。ダメだな、フォトショップ全然、イラストレーター使い方全然覚えてねえ。どうやってやんだったっけな。参ったなこれ。こうだこうだ。あなた何者？ただ者かな。アグニーいらっしゃい。のんちゃんしっかりしてないんだよね。年齢差だから子供っぽいんだよ。だって48でそう思わせてるわけだから子供なんだよ言っちまえば。そういうことでしょ。なるほどね。何がしたいの？一生遊んでダラダラ暮らして笑って暮らしたいっすね。
はい、ワトツ。ヤナラッキーいらっしゃい。おはよう。早いね、仕事。早いじゃん。いいね、仕事見ながら俺の放送を見るっていうのはね、かっこいいよね。大体人生うまくいってる人は俺の放送を見てるからね。有名な話だけどね。おはよう、夏さん。君面白いことできる？できないっすよ。安心してください。全くできないっす。はい、なんで髪染めてんの？意味はないっすね。できないっすよ、面白いこと。できると思ったんですか？できません。できませんけど何か。できるわけないじゃん。ありがとう、風船ありがとう。
早起きっつうか寝てない俺。寝てない。早起きじゃないよ。夜更かしだよ。逆逆。今日はね、T シャツを作ってますね。T シャツ。和道 T シャツを作ってます。やっぱここ赤文字の方がかっこいいよね、赤色空間。T シャツ作ってますね。これがバックプリントで。今表面の作業に入ったんだけど、これさ、どう考えてもさ、なんつーの、赤の方が絶対かっこいいと思うんだよね、俺。ほら、絶対赤だよな。これ絶対赤の方がかっこいいよね。赤にする？全面は。全面赤にする？全部赤にする？赤だよね、絶対ね。赤にしようか、表面は。そうしよう。赤にします。 OK。 みんな赤って言うもんね。俺も赤がいいわ。一括 T シャツになりそうだな、これ。これはえぐい、いかつくなるね。背面は完成してるね。今前面を作ってるんだけど、ここが襟の部分で、
で、こんな感じ。完成ですね。リスナーさんの名前バッチリ入ってるんで。グッドでしょ。グッドデザイン賞だよ、これ。いいよ。いい感じだよ。赤だな。バランスすげえ考えた。めちゃめちゃ考えたね。もともとバンドマンだからね、俺が。畑が音楽出身だからどうしてもこういうデザインになっちゃうんだよね。出るよね。ハードコアっぽくていい。そうだね。でも女の人が着づらいよね。うちのメンヘラちゃんたちがこれを着てると思うとちょっとクスッとこう笑いがね、いかついのに心優しいメンヘラちゃんたちがこの T シャツ着るからね。ギャップが萌えでしょ。そうだね、やっぱハードコアっぽくなるよね。おはよう主婦勢がこれ着ると思う。これパジャマにするって言ってんのちょっと面白いもんねこれパジャマにすんのみたいな。めちゃめちゃいかついよっていう。めちゃくちゃいかついなこれ。あの人だって世界ランク7位かな。世界ランク7位かどうかちょっと不明なんだけど、 OPBF って言って東洋太平洋2階級制覇の人バッチバチの本物のプロあれがボクサーよ。見た、おはよう。レベルが違う、すごいよね。いや、フックすごいよ。この隙間で打つんだよ。こうじゃないっすよって意味が分かんなかったもん。左フックのねって俺未だにできないんだけど、俺はこうかがんでこう打ってたの。こう、要は体重乗せるために巻き込んで打ってたのね。それだと当たんないっすって。
行きますよって。腰を切る、くるぶし回すでしょって。コースって。ここの隙間なの。ボンって。で、肘を上げると、ね。そう。こうなの。こ、もうほんとこれだけなの。これでバーン入んの。だから、パンって。パンって。で、これが上がれば上がるほど、横に切るだけで、ほら、鎌みたいに下ろしてるの分かる。普通のフックの軌道だと、肘上げろって言われるんだけど、高所。腰の回転を入れるとこうなるじゃん。分かる？この幅じゃん。垂直に行くの。だけど、理想的なこう。これで、ね、ガッとこう。そうすると、グッって、この、なんつうんだろうな。で、その、ここの顎を、下、打ち下ろすの分かる。だからもう肘を上げて、グッてこう。って、すごかった。俺できない。あれは世界取る技だよ。ただのフックじゃなかったよ、本当に。えぐいと思ったもん。俺格闘家じゃないわ。どっからどう見ても格闘家じゃないでしょ。もう小武道、いやもうドレさんとかの話とか、そう、やっぱ原田さん、カズーンさんの話聞いてると、なんて言うんだろう、もう、リアイとかリラックスとか、なんだろう、宮本武蔵の世界なのよ。力抜いてください。腰を切るんです。リアイの話なの、これ。脱力。全く力入れない。腰の回転だけでって、これ、抜刀術の話なの。で、この幅で切るんです。そうすると、スパンスパンスパンってやんのよ。キュッキュッキュッって、もう横に回転するだけでこんだけ出るんですよ。無限に出るでしょって。意味がわかんない。もう要はね、その、やっぱ、その200年間拳だけを技術を上げてきてる世界のボクシングでしょ。だからもうね、パンチの、その6種類しかないパンチでも、1個のジャブでも、左フックでも、このレベルで極めるんだ、この人たちっていう。いや、パンチは6種類しかないのよ。それをその1個の角度、1個のこれで打つのか、この幅で打つのか、腰で打つのか、体で打つのかをもうずっと200年間やってきてるわけでしょ。もうね、すごいよ、ほんと生で見ると。で、嘘だって思うじゃん。こんな幅のパンチで、誰がどう考えても、こんな幅のパンチで威力が出るはずがないって思ってるわけよ。もう理性でこう打った方が強いと思ってるんだもん。違うの。これでもう、なんつうの、サンドバッグがドンって揺れんの。で、脳も揺れんの。重いの、実際。いやー、ドレさん、ナイス選択だよね。ゲストに招いたの。いや、だから、格闘技のことはドレさんに任せた方がいいんだよ。あの54歳、間違いないから。うん。で、ベルナール・アッカさんでしょ？すごいよね。だって原田さんがボクシングに関して教えていただきたいって言ってたもん。原田さんが言ってんだよ。いや、パンチに関してはもう習いに行きたいんですけど。だから配信外でベルナール・アッカさんが、ジムのコーチとかどうですかって、うちのジムでよくするんで、みたいな、なんかやってたよ。スカウトしてたよ。なんか、ジムで、なんか、どうですかみたいな、教えるのとか。なやっぱプロは見抜くんでしょ。あ、この人コーチで欲しいみたいな。その世界のことは俺よく分かんないけど、やっぱ人気のあるトレーナーさんは通うらしいよ。いろんなところ掛け持って、そのなんつうの、スクールみたいな、教室週一でスクールみたいな。 T シャツ楽しみにしてて。そうだ、 T シャツ作んないと。現実に帰ったわ。そうだった。人柄もいいよ。すごいモチベーション上げてくれる。もう歯が浮くぐらい褒めてくれんの。こう、横に連れてって、和道さん、腰切れてて最高っす。いいパンチですよ。とか、こうっすよ。とか、今のいいっすね。右はいいっすよ。とか、左行きましょう。って。左はこうです。みたいな。ここまで伸ばしてください。右が行きますからって。右はいい。左ですって。一切けなさない。
伸ばす伸ばす伸ばす、修正する、提案する、伸ばす伸ばす伸ばす、コーチングですよ、まさに。やっぱね、世界レベルで活躍してる人は人のこと、悪いところを指摘しない、言い方が違う。いいとこ褒めて、そこはいい、完璧ですよって、でもここ生かしたら良くなりますよ、どうすかみたいな、行きましょうよみたいな、褒めるで修正する、要は見てるゴールが一緒なの、強くなる。あの人はコーチとしてもすごいすごい人だなと思ったよ。あれは生徒さんいっぱい来るでしょ。リスナーさんでも通いたいっていう人いたもんね。それは教えてもらいたくなるよな、あんなレベルだとな。人気出るんじゃないこれから。いや、コーチングでしょ、ティーチング。上から言わないんだ、こうやれよ、こうそれダメだよ、こうやってやれよ、なんでわかんねえんだよってやらないもん。イミさん、おはようございます。スポーツ選手でも何でもそうだよ。やっぱり要は上の方にいるレベルの人で人格者だよ、みんな。それが面白いよね。要はマウンティングとかしないの、俺の方が強いとか俺の方がすげえっていうの絶対やらない。強いに決まってんじゃん、誰がどう見ても。やる必要がない、本当に強い人はそういうことしなくていい。ライオンは威嚇しなくていいでしょ。狩ればいいんだから。ただこのバランスでいいんじゃない、結構文字バランス良くないこれ。ここが首の襟のところに合わせてるんだけど、ここにのりこの絵ぶち込んだらかっこよさそうだよね、赤で。これをここに、これをこれにこれかぶせたら、ちょっと文字でかいかな、そうなるとちょっとでかいか、見比べるとわからね。いや、ハードコアだよね。俺がのりこに言ったのが、最高に強そうな悪魔かけっつなの。めちゃめちゃのんちゃんがもう震えて眠るぐらい怖い悪魔かけ、強そうな悪魔かけっつったらこうなった、直樹兄さん威嚇する絵描いて、もう絶対こいつ夢でうなされるような絵描いてっつったら、このそうのんちゃんが悪魔描いてくれた。で俺が修正してるんよ。いや、俺を悪魔にしろっつったの、だから数は正解の、俺を悪魔にして絶対勝てるような悪魔みたいな男を書いてっつったの。ねえのんちゃん、うんっつって起きてる。悪魔の和道だから。のりこ画伯がね、描いてくれた。
その文字、赤手空拳っていうのは、赤い手の空の拳って書いて、要は何も持っていなくても戦うんだっていう意味だね。徒手空拳とね、赤手空拳って似てる言葉があるんだけど、要は捨て頃って意味と一緒だよ。 T シャツは脱ぐよ、でも入場するときに着る。赤手空拳で調べてみようか。赤手空拳、あ、捨て頃って意味だよね。赤手空拳四文字熟語。誰から手を借りることなく自分の力だけで物事を行うこと、武器を持たず素手で敵に向かっていくという意味から、赤手は素手、空拳は手に何も持たない剣だけの拳だけのこと、うん、素手で行くぜっていう、捨て頃と同じ意味。いや、ボクシングですよ。いや、己だけで立ち向かうって意味だね。いいでしょ。深い意味がまあ四文字熟語だね。なんかこう捨て頃って入れちゃうとやっぱ権利の関係とかもあるし、あれは便所さんのイベントでしょ。そうそう、やっぱりそこはなんかパクったらダメなんだよ。でもやっぱりそのかぶせるつが影響をさ、こういただくっていうのは俺はありだと思ってて、でこの選手だからね。
歩いていた。うん、たまには散歩するといいよ。結構ね、歩くのは全然1時間ぐらい歩いても平気なんだよね。ただ時間がもったいないからやってないだけで、全然平気だよ俺。いくらでも歩ける。いや、ランダムだと思う。で、俺は50袋もポテチもらっても食わないから、リスナーさんにあげようと思ってて、アイテムいっぱい投げてくれた人に。うん、だから俺が入ってるカードだけじゃないと思う、ランダムだと思う。で、50袋の中でまあそのバランス見て、ふわち、そのポテチ投げてくれてるってことはさ、やっぱりそのポテチが欲しいからだと思うの俺の。その人に投げる、投げるつうかあげる。俺は別にいらないから、自分のカードとか。だけどまあ10位いかないとダメだからな、難しいよな。ちょっと俺の実力だと無理がある。もしよかったらチョコ投げて。結局ね、資本主義だからね、稼いでる人、稼いでる人優先になっちゃうかんね。悔しいよね。28のこの辺までか。28の33。あ、結構入るな。28、33、普通に全面問題ないな。眠い、めちゃめちゃ眠い。私は
寝てー、眠てー。おはようちゃんめぐ、おっぱよ。ふわっちチップス無料アイテム余ってる人いたらぜひよろしくお願いします。ちょめちょめありがとう、風船ガムありがとうね。発給会社員さんいらっしゃい、すごいすごい名前だね。ガムありがとう、サンキュー。今18位だね。10位に入らないとね次のステージ行けないんだよね。無理かこれは、厳しいね、厳しいね。橋本くん入ってんな。カードになりたいな。ケンさんに勝ってるね。でもね、おはようニエコ、おはよう。いつまで？あ、これ3日後までだね。顔出しできないやつのカードなんていらん。なんだろうね、何をイラストにするんだろうね。顔出しできない人はね、アイラはまあ写真でカードでいいと思うけどね、えクラインとかわかんないよね、カードでもらってもね。昨日のボクシング潜って見てた、かっこよかった。解説ついてたからわかりやすかったし。ああだよね、ありがとうありがとう。これねボクシングやってなくてもかっこいいんだよね。風船ガムありがとう。ボクシングやってもかっこいいんだよね。倒れてもかっこいいからね。息切れでスタミナ切れても絵になる男だから。気づいた？ありがとうございます。太ってもかっこいいし、ハゲてもかっこいいから、かっこよさだけでやってきたからね、ここまで。腹減ってきたな。え、俺さっき何食ったっけ。コンビニ弁当か。あー太陽出てきた。釈迦日光浴タイムだな。はい、シャーちゃん、うおーピーカン、まぶしい。はい、おはよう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 。太陽来たよ。おはよう、まぶしいな。釈迦とペコ仲良しだから今じゃ。
一回コンビニ行ってこようかな。データをね、どうにかしないと。おはよう、エルビンさん、おはよう。おはようございます。今日は火曜日かな。火曜日か。ちょっとスケジュール確認しよう。ああ、温泉行きたい。一旦落ち着くのはこれを頑張れば。あ、スケジュール空っぽだ、捨て頃まで。ここ踏ん張りどころだ、じゃあ。今日乗り越えたら、まあ、捨て頃一本に絞れるね。いいじゃん。今日か。一番しんどいのは。なるへそ。これはまぶしいな。一旦寝ようかな、どうしよう。さて、皆さん問題です。今日データ入稿しないと間に合いません。ただ、今私はもう疲れました。眠たんです。ここで問題です。寝るべきでしょうか？ 嫁と離婚して、私のせ、嫁と離婚して、私の生命保険も解約するから金が戻るから、和道君に1個だけアイテム買うわ。ありがとうございます。 重いな、そのアイテム。 それ受け取っていいの？重くない？嫁と離婚して生命保険を解約して金が戻ってきたお金で俺に1個アイテム買うの？なんか重いな。なんかもっと気軽に投げてもらいたいんだけど。 そのなんか、そのアイテム重くない？なんかちょっと、なんかポケットに余ってる300円ぐらいを投げるとかさ、そういう感覚ならわかるけど、お釣りいいよみたいな感覚なら受け取りやすいんだけど、奥さんと別れて生命保険解約する時のお金で俺アイテムもらうの？寝ると長いか。だよね。でもね、T シャツ作る、今、脳みそがもう、頭痛い。今、首と頭ガンガンしてんのね、実は。熱持ってんのよ。
ちょっと寝たい。2時間3時間、しかもほら走ったじゃん俺オイラで、今日も走んないとダメでしょ。ていうかヒカルくんなんで毎日飲んでてタバコも吸ってて満喫生活で疲れてるはずなのに走ってないのになんであんな体力あるんだろう。おかしいよな。なんで俺の方がスタミナねえんだ。不思議だわ。数十万手に入る。ありがとうございます。発給会社員からアイテムいただきました。ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。嬉しいです。でもね、これを、スキャンして、これをスキャンして、多分貼り付けるだけだ、そんなに時間かからないんじゃないかと思ってんだけどね、俺は。多分すぐ終わりそうな気はするんだけど、寝よう。寝よう。ダメだ。寝ます、僕。ダメだ。今作れないよ、もうこれ。うわっつってだってさ、だってモチベーション俺が、あ、お、かわいいかわいい、みんなの和道が頭痛いんだよねえ。で太ももも疲れてるわけよ。俺は ねそんな T シャツ着たいのみーすけは。俺がぐっすり寝て最高のモチベーションで作った最高傑作の T シャツを着ることによってやっぱりファン的な、違うちょっと仮眠ほんの仮眠、ほんの休憩だからうわってなんだよコメントでうわは言い過ぎでしょ。うわはちょっといじめですか今流行りの。怖っ。なんかラグビー部みたいで怖いよコメントが。ヤクザなコメントやめて。怖い本当に。俺はちょっと一回休憩を、リスナーさんに最高の T シャツを着てもらうために休憩を取りたいと思う。どうでしょうか。それが俺とリスナーさんのためでもあるからね。いや本気で仮眠すれば大丈夫でしょ。目覚ましなんか持ってねえよ。俺さ、これ笑い話なんだけど、母親がやっぱもう寝ぼすけなわけよ、小学生の頃から。母親がプレゼントとかね、兄弟のプレゼント、なんだかんだで俺の部屋目覚まし時計7個あったの。7個あって起きれなかったんだよ。すっごいうるさいやつだよ。もうこれなら起きれるでしょっていうやつを選んでくるのよ、みんな。弟とか妹とかも。7個が朝ギャンギャン鳴る中で嘘をつくの俺、母親に。今日バイトはっつって。で、いや、ないって。1分ぐらい喋るらしいの。いや、バイトはない。なんでかっていうと、この前何々さんが何々でシフト変わることになってって言って、で、母親を納得させて1分間のトークで、で、寝て、で、まあ、案の定起きたら、アルバイトの時間から10時間ぐらい経過して、俺は母親にぶち切れるわけよ。どうなってんだ、てめえと。クソババアてめえと。そしたらまあお前ふざけんなと、クソてめえなんて産まなきゃよかったと、なんかお前1分間も嘘つきやがってこの野郎って。だから俺は諦めたのね。俺はゆっくり寝ようと俺はダメだと、寝る人なんだ。睡眠をすごく大事にしてる俺は。
その俺に対して、その俺に対して寝るな。頭がこんなに痛いのに、こんなに頑張ってるのに。のりこの長く続いてる秘訣は俺を起こそうと一切しないからね。俺が目覚めるまで絶対に何も言ったことない。一回もないよ。終わるって何？何終わるって。いや、今日はいける気がすんの。今日は特別な日だから。なんて言ったって今日は特別な日だから、なんか今日は奇跡が起こる気がするのね。パッて目覚める。なんか年に3回ぐらいあるの。スパッて目覚める。今日は大丈夫な気がするんだよな。なんとなくね。どう思う？夜になる。え？何のんさん聞こえない。もう一回言って。夜になる。何、夜が来るのかい？夜は嫌いかい？えっつってる。俺は夜はそんなに嫌いじゃないよ、のんちゃん。夜も楽しんでるよ。おはよう、ちびたさん。いや、なんとかなんねえかな、マジで。いや、無理でしょ。俺、だっておっさんで33歳だよ。何時間起きてる？俺起きたの、何時だっけ？夕方、2時ぐらいか、うん。ひょっとしたらお金が舞い降りる日かもよ。ちびたさん、俺の扱い方、本当に上手。本当にびっくりした、今。もしかしたらお金が舞い降る日かもよ。迷うなぁ。すっごいびっくりした。俺、ちびたさんみたいなお父さんとお母さんが欲しかった。チャンス拾える男でありたいからね。でもだよ。さてみんな、もう少し考えてみよう。この問題は深刻だ。だけどだよ。ねえ。やっぱり、健康が一番なわけですよ。お金かい？お金だけなのかい？ストレス社会と言われてますよ。今のご時世。ストレスフル。で、僕はね、やっぱりね、ストレスがね、病気の元だと思ってるんですよ。風船構えありがとう。やっぱりね、ストレスは人間関係を壊す。ストレスは病気になる。ストレスが人の生活を、やっぱ悪魔だね、ストレスってやつは。で、何が人間にとってストレスに一番なりやすいかって。さあ、そこで問題だ。なんだと思う？そう、睡眠。睡眠を取らなければ人はいけないのですよ。わかるかい？だって、拷問。だから、みーすけ、今を生きようぜ。そんなね、俺は綺麗事やだ、聞きたくない。先のことを考えろとか、将来どうするのとか。俺は今やるべきことを考えてる。ほら、本気で言ってんの。ほら、本気。俺は本音。本気。今寝た方が、得じゃない？だって、眠いんだもん。今寝ないでいつ寝るんだい？今でしょ？頭痛いなぁ。今書くのかい？いや、終わるって。コンビニ行ってこれスキャンディングしてイラストレーターパーって貼って、天才だから。もうだいたい残り1時間ぐらいでパパパってやって、でパーって外配信行って、新宿ので、業者さん終わったよって、イエーイ、 T シャツできるよ、ワード お疲れ、それで行こうよ今日は。大丈夫大丈夫だって。1時ぐらいに起きて、1時2時に起きてちょうどいいんだって。そう思うんだろ。
1時とか2時とか3時でもいいよ。3時あったら2時間でパッと作業してパッパッてやって仕事はできるんだよ俺は。わかる？わかるかい？このあとすぐ枠開くって言って何回枠開かなかった？いやだからね、いや、そんなことあったっけ？いやだからそれはほら俺にとってのすぐとみーすけにとってのすぐの価値観の問題だからさ、俺にとってのすぐがそりゃリスナーさんが3分ぐらいかなって思っても俺にとっては3時間かもしれないじゃないか。わかるかい？人類はそうやって言って数学を手に入れたんだよ。その言語の曖昧性、言語の抽象性を乗り越える言語スリットっていうものを解消するために数字を生み出したんだよ。具体性を持ったわけだ。人類とはだから数学はね、俺はね、次の言語だと思うよ。俺はね、時間ってのはないと思ってるから。いい話になってきたね。深いよ。深いよ。コンディションね、今最悪なんだよね、もう。ただただ俺のね、頭の中はね、眠いしかないね、今。ひたすら。寝たい。眠すぎる。どれだけ賢いごたくを並べてるけど、実は眠いってたから。いや、だからプレゼンテーションだから、俺はここにいる98人が絶対まだ寝た方がいいよって、全員満場一致するまで俺は寝ないから。もう理論と感情を使っても、もう全部出し切って、ここにいる全員がもう寝てくれと。むしろワド、お前が今寝ないと俺らが困るって言わせるから。戦うよ、俺。俺は寝るを勝ち取るから。しかも俺はこうみーすけとこんな感じになったら寝れないからね。俺繊細だから、あもうみーすけ大丈夫かなって、あもう次枠コメント書くかなって繊細だから、みーすけが心の底から和道に寝てもらいたいと、それが理想なんだよ。みんなが俺に寝てくれって頼むのが理想。俺はそこ頑固だよ。みーすけもみーすけで頑固なところある。わかる。俺らは似ている。だから語り合おうじゃないか。寝るのか、寝ないのか。次の日の朝まで語ろうじゃないか。納得し合うまでやろう。二人が。もう、とことんやろう、今日は。眠いな。眠たすぎるな。どうしようか。あ、首痛い。おお。それ心の底から言ってんの？めんどくさい寝てくれってどういうこと？それじゃあどうなってしまうんだよ、俺らは。めんどくさいって。そんな、一番良くないワードだよ、みーすけ。めんどくさがってたら、俺、配信者とリスナーの関係が成り立たないじゃないか。なんだめんどくさいって。俺はダメだよ。めんどくさくていい仕事ができるのかい？俺はそれじゃぐっすり寝れないよ。そんな態度だったら寝れないよ、こっちは。たまきたな。寝かせる気あるのかい？僕を気持ちよく寝、ぐっすり寝ないといけないんだよ。なんたって。あと残り時間少なくなってる。8時になっちゃう。もう。お願いだ、寝てくれの流れでしょ、これは。
ワド体壊すよって矢野ラッキーのコメント見てよ、ちびたさんと天使キューティーそれ本音、それ本音、俺ねコメント、なんかそれ本音、みーすけ寝てください頼むって、なんかトゲがあるそのコメントなんかトゲがあるな、うん、それ本音信じていいのみーすけ信じてもいいの、そのコメント、なんか変だな、なんかあったのかな、みーすけなんか俺そういうの敏感だからな、どうなのやだな、こんな男やだな、うん、はい、作業します、どうしようかな。のんちゃんと和道さんの枠はなんか不思議な力を得るものがあります。俺の枠だからねのんちゃんの枠じゃないから、やめて、俺の枠、俺の枠だし俺の部屋、細かいねっつって、そうそうそう、枠、まあじゃあちょっと休むわ、あと12分で、うん、まだ起きてたのかっつって、いやもう寝るわ、ちょっと寝るわ、あとのんちゃんのイラストパチンはめ込んだら終わるから、起きるよちゃんと。俺が起きるって言って起きなかったことある？大丈夫。俺が約束守らなかったことある？ないでしょ。絶対大丈夫、絶対大丈夫あるか、 あったっけ、おかしいな、ないはずなんだけどな、俺の記憶ねえ、俺がやるっつったらもう全部、もうほんと全部叶ってる、大丈夫、実績と信頼のパートナーだから、うん、ねえ、いやもうほんとにほんとに、もう絶対大丈夫、ほんとに2時で間に合うかなうん、でもギリギリを楽しむっていうのもありなんだよな、うん、迷うな、何時に起きよう、どうしよう、眠い、頭が回らない、どうしようか、深いなあ、起きないことには絶大の信頼感があるんだ、うん、すごいね、どうすっかな、何時に起きよう、そうそうっつってどうすっかな、昼だと4時間睡眠、俺さ、のんちゃん今日悪夢で目覚めたんだよね、超怖い夢で、のんちゃんがびっくりしてね、和道さんって悪魔だって叫んでたよって言ったけど、
俺そのシーン覚えててね、道路の結構車線多いところで幅向こう側で小さな男の子を小さな男の子をボコボコにしてる、叩いたりわーわーやって殴ったりもうバンバン叩きつけてる男の子がいて、で俺はそれを見て悪魔だって叫んで、俺はその男の子にこうバーって行くの。男はさーっと去っていくのよ。ね、いや俺はなんだ悪魔みたいな男だと、なんだこんな小さい子供にバーって大丈夫って声かけたらその男の子が瞬間移動したりドラゴンボールみたいに貞子みたいに動いたり襲ってくんの俺のことで、俺その逃げた男と全く同じことをして、で目覚めたうわーってもう暴れまくって何この夢、すごい怖かった。何だったんだろうあの男の子。夢って変だよね。いやでもループしてるわけじゃん。後ろで俺に向かって悪魔だって言うかもしれないよそいつは、うん、ねえ、なんか変な話だよね、うん、いやあのね占いとかあんま信じないんだけど、夢は結構潜在意識とかあるんじゃねえかなみたいな。だ夢に関する話結構好きで、あのね、死にたい、死ぬぐらい怖い夢は見るの。死にそうになった夢は見るじゃん、交通事故とか。でもこれ言われてみれば確かになんだけど、死んだ夢って見たことないでしょみんな。死ぬ手前の夢でしょ、わかる？死んだ夢を見たことある人いないくないですか。だからこれ何を意味してるかっていうと、経験してないことは見ないんですよ。だから夢って現実の脳のやっぱ処理とか言われてるけど、俺はね面白いなって思うね。夢は要は精神状態とかなんかあるんでしょ、顕在意識潜在意識。夢あんま覚えてない方だけど、今日はなんかスパッと思って、なんか悪魔だって叫んでたって。あとね面白いのがね、和道さん今日の夢知ってるって言われて、知らない、どんな夢見たのって言った。和道さんね結構でかい声でスピッツのチェリー歌ってたよってすっげー恥ずかしかった。インコさんいらっしゃい。え、メロディーしっかりわかるぐらい歌ってたのって、うんって、君を忘れないってでっかい声でしっかり歌ってたよって。それは面白かったです。聞いてみたかった死んで自分の死体を見た、死んだことあるんじゃないのみーすけ、もしかして、うん、TCP うぜえなサムネ戻すの忘れてたの。うぜえな、ほんと。ブロックしようかな、ほんと。うん。なんなんだろうね、夢って。ダンカンじゃねえわ、俺。最近、エロい夢しか見ないんだ。うん。おー。はい、ワドツ。風船ありがとう、トモさん。トモさん、いつもありがとうね。寝ます、僕は。これは人生を左右する決断。ここで寝れるっていう判断をできる男なかなかいないよ。
この切羽詰まった状況で、全て敵に回すかもしれない状況でね、ある意味戦争中なわけですよ。僕は仕事という名の戦争を行ってるわけですよ。で、味方を敵に回すかもしれないという最悪な状況下の中で、今一番戦わなければいけないこの瞬間で、さすがワド、寝るという判断をします。戦の最中に敵陣の中 で今最も頑張らないといけないこの瞬間に僕は寝ます。はい、いやこれはね、やっぱ島津家わかるわかる、この判断、このね、言ってるわけですよ。ミースケ参謀ですよ、まさに名参謀のミースケが、寝るなと、大将ここは踏ん張りましょうと、今行かなきゃいつやるんですかっつって、いや寝るよって歴史に残るんじゃないのこれは。だって今日データ入稿しないと T シャツできないんですよ。で T シャツできなかったら花火投げたの何だったんだってなるんですよ。捨て頃もしらけるんですよ。そんな中僕は寝ます。はい、なぜか分かりますか？疲れてるからです。なぜか分かりますか？眠いからですあとは任せるよ、信じるよ、俺を起こしてもいいしね、そんな俺をさらに好きになってもいいし、いいんだよ、今アイテム投げても受け取るよ眠い、とにかく、いや何時までかは分かんない、そこはのりこを信じる俺は。だから俺が起きなかったら全部のりこのせいにしてやろうぐらいな、信じてるうん、いや寝ます僕は、無理です、30過ぎてもう徹夜なんて、はい、ハートありがとうハートありがとう、うん、じゃあそんな中で寝るという判断大丈夫かは明日わかる、明日というか起きた時の枠でわかるはず。俺は寝るよ、決めた。決断とは決めることと立つことだから、俺は T シャツを立つ、うん、T シャツを作るという選択肢を立つ、うん、寝る、うん、だから5分前と話が変わるのが俺のトークだから、うん、そう、しょうがないのこれは、うん、俺の都合のいいように世界を回すって決めたの俺は、すべて俺の気分だけで世界を回していくから、くるくると。その絵をデータにしなきゃならないよ。うん。寝る。